可愛い熊の見てんだな今日。ブシク、何を可愛い熊の実をいじめて楽しいか。トゥルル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 ル。キョートキシード神様。はい、どうも。この里、伊藤と、おしさとのくーちゃんでーす。はい、今日もこの二人でやっていきますよ。はい、今日は4月の4日、土曜日ですね。はい、今日も、バラのお世話と一緒に新苗の話をしていこうと思います。はい、今日は新苗2鉢買ってありますよ。はい、こちら明日植え替えをしようと思って、こちらの雲昌楼、はい、オールドローズですね。ホームセンターに売っておりましたよ。はい、こちらはほら、この間から新苗のお話ししてましたよね。とことんとこいと、こういう感じになっておりますよ。はい、ここがノイバラという、こちらの根っこがノイバラというこの根っこですね。で、ここにちょうど葉っぱがあって見にくいですけども、ここにこの粉鐘楼というここですね。ここのバラがついであって、ここに継ぎ木テープでぎゅっと留めてあって、こことここが違うバラになってるという、はい、それが継ぎ木苗というものなんですね。はい、それなんで、このなんでしょう、新苗というものはとてもデリケートなんです。この部分がとてもデリケートなので、優しく扱ってあげましょう。はい、こちらがよいしょ、イーパンフェンという、はい、こちらですね。こちらもオールドローズです。はい、こちらも同じような感じの継ぎ木苗の新苗となりますね。はい、新苗というのはこの芽吹いて1年目のこちらの苗のことですよ。はい、この子も明日植え替えをしてあげる予定です。はい、明日植え替えをしてあげる土は、ラビアンローズさんから、はい、ご紹介いただいたカニ柄、はい、こちらバラの初心者教室のラビアンローズさん、今画像出しておりますけれども、はい、僕が無農薬有機栽培いいですねっていうお話をずっとしてて、購入の仕方とか、はい、ラビアンローズさんはカニ柄堆肥をおすすめされてる方なんで、それの購入の仕方とかをいろいろお聞きしてたら、なんとなんとラビアンローズさんが僕とラビアンローズさんの和原さんでコラボ動画をするときに、僕の、チャンネル登録者数100人記念で僕に、堆肥をプレゼントしていただいたんですよね。本当にラビアンローズさん、ありがとうございます。はい、それなんで、そのやり方を、LINE の動画の方で、聞きながらやっていこうかと明日は思っておりますよ。はい、では今日は通常のバラのお世話ですね。はい、こちらまたよいしょ、バラのお世話の方を、紙切り虫防止網、はい、あとはこのあれですね、ガーデンアーチ使ってのネームプレート、はい、あとは、芽出し声ですね、つぼみ出し声の方やっていこうと思いますよ。はい、今日も
最後までよろしくお願いいたします。はい、今日お世話をしていくバラはこちら、はい、川本バラ園さんのクロッシェというバラになりますよ。はい、こちらは川本バラ園さんの川本真紀子さん、はい、こちらの方、はい、川本純子先生の、義理の娘になると思うんですけれども、はい、義理の娘さんの川本真紀子先生、こちらのバラ本当にいい香りなんですよ。はい、この何でしょう、この可憐なこの花びら、まあちょっと本当に実際咲いてないところがまだ寂しいところなんですけどね、はい、この可憐な花びらからこのミルラとティーというとっても個性的ないい香りがするんですよ。はい、また今年も新内や大内が出回ると思いますけど、もし園芸店でこちらのクロッシェというバラ見かけたら、ぜひクンクンしてみてくださいね皆さん。はい、じゃあまた前置き長くなっちゃいましたね。はい、作業の方進めていこうと思いますよ。はい、こちらの昨日やってたももかちゃん、はい、こちらは新内でお迎えした子、まあ、そんなに新内から育ててきちっと手嫌いをしてあげれば同じように育つんですよね。はい、はい、このももかちゃんは、あれですね、一輪だけ咲かせてその年はもう全部手嫌いしちゃいましたよ、次の春まで。はい、なかなかやはりつぼみを取ってあげると株の成長がいいんですね。まあ手嫌いするしないって結構いろいろな意見があるとは思うんですけども、まあゆっくり育てたい方は手嫌いは別にしなくてもいいそうですけども、はい、花を楽しみながらゆっくり成長を楽しむという感じでもいいみたいですよ。はい、僕はこの子はもうなるべく大苗が欲しかった子なんで、新苗の時点で一輪だけ咲かせた後は全て手嫌いということで大きく育てました。はい、そんな感じですね。はい、あとはこのクロッシェにこちらのバイオゴールドセレクション、はい、こちらをやっていきましょう。よいしょ、まあ規定量の半分という感じでやっていきましょうね。はい、一握りでパラパラっと置いときます。コロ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 、はい、はい、今回は実験的に規定量の半分で試そうと思いますよ。はい、こちらのクロッシェも開花が楽しみです。
ねえねえ、すごいよすごいよ。どうしたのくーちゃん、こっち来てみてよ。うんうん、ほらほら見てみて、もうコアラいっぱい咲いてるよ。もうほんとだ。おお、すごいね。あれ、わあ、白いもうコアラいっぱい咲き出したね。うんうん、ほらほら、ここもここもここも、んすごい、ここもこっちもこっちも、わあすごいね。あ、これすごいね。もう一分咲きって言ってもいいぐらいたくさん咲いてるね。うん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 、わすごいね、ぐーちゃん。うんうん、こっちも見てみて、こっちは黄色だよ。うんうん、お、黄色いもコアラもすごいね。あ、これはほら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 、ここ見てみて、ここ見てみて。あ、ほんとだね。あ、もう散りそうだねこれ。あー、すごいね。ほらほら、ここもだよ。おお、すごいね、はい、咲いてる。ほらほら、ここも見てみて。あ、ほんとだね、綺麗に咲いてる。うん、いいね、きっといっぱい咲くね。そうでしょ、すごいでしょ。うん、やっぱりでも黄色の方がちょっと遅めだね、白よりも。うん、そうだね、白はいっぱい咲いてるね。ほらほら、かわいいでしょ。うん、かわいいね。よし、楽しみだね。うん、この辺なんかが一番一番咲いてるね。そうだね。はい、今日の動画いかがだったでしょうか。はい、今日もクロッシェお世話してきましたけれども、本当にあのバラはいい香りなんですよ。ぜひ皆さん、個性的な香りなんです、とても。皆さん園芸店にあったらぜひクンクンしてみてくださいね。はい、今日は、ラビさん、バラの初心者教室のラビさんのカニ柄堆肥のお話を冒頭にさせていただきましたけども、はい、今からちょっとラビさんに LINE 動画で、いろいろ聞こうと思いますので、はい、明日の植え替え、皆さんどうかお楽しみにしてくださいね。はい、では今日も動画のご視聴の最後までありがとうございました。ありがとうね、みんな。